きなこきなこきなこ、お餅お餅お餅、はい、お餅、あんこあんこ、はい、あんこ、お餅、きなこ、はい、はい、いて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 、はい、お餅、よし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 、来てくれた。よし、あんこ、きなきなこ何、きなこ読んだらくっついてくわんけ。はい、よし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 、いい話しとるね。ん、どうした、なめて、きなこ、ね、お餅、風があって涼しいね、ここね。おお、危ない危ない。
痛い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 よ痛いよきなこ。はい、よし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 。ひつぴたあやせきな。熱い熱い熱いよきなこ。おいきなこ、誰か手叩いとる。きな、だから手叩いとった。これきなこ。でわざと。おいきなこ。もっちもっちおもち、そっから見とる。おいおもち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 、はいおもち、なんだよ。はいはいはいいい音。
3姉妹のアクリルキーホルダーが出来上がったので紹介したいと思います。うちのヤギたちを順番にこんな感じでイラスト化してアクリルキーホルダーを作っていくということでやってたんですけども、さくら、梅、そしてジジまで作って少し間が空いてしまったので、今回3姉妹同時に作りました。はい、ちょっと見えにくいんですけど、下に名前が書いてあるんですけど、この名前の横にナンバー振ってありますが、このナンバーはシリアルナンバーではなくて、ヤギたちの番号になります。なのでお餅は004、きなこが005、あんこが006になります。はい。で後ろはこんな感じで、一応後ろにも模様がついています。前回と同様なんですけども、吉掛牧場の EC サイトの方で販売していますので、よかったらぜひご購入いただければと思います。一応これの利益に関しては全てヤギたちのために使わせていただきますので、募金商品っていう形で、販売させていただいてます。で今回は実は一番最初は000で振り向きヤギを作ったんですが、それは、完売しました。その後梅さくらを作ってジジも作ったんですが、実はもう少しというか半分以上余ってます。なので今回は、25個限定で作りました。はい、人気があるようであればまた増産したいとは思うんですが、とりあえずは25個の販売となります。あとさくら、梅、ジジの方も合わせてご購入いただければ嬉しいなと思います。今日は3姉妹の映像を見ながらこの3姉妹のアクリルキーホルダーの紹介をさせていただきました。ぜひご購入の方よろしくお願いいたします。それで映像はオスたちの映像になります。